悩ましげになんとありければ、おとど聞きたまいて、いみじくおおん心を尽くしたもおおんことに打ち添えて、またいかにと驚かせたまいて渡りたまえり、そこはかと苦しげなることも見えたまわず、意図痛く恥じらいしめりて、さやかにも見合わせたてまつりたまわぬを、久しくなりぬる絶え間を恨めしくおぼすにやと愛おしくて、かのおおん心地の様など聞こえたまいて、今はの閉じめにもこそあれ、今さらに愚かなる様を見えおかれじとて、見えおかれじとてなん、ここで切れるわけです。まあ、すっかり そんなふうにくよくよと悩んでいられる三宮で、周りの人たちがそのなんかお姫様はご病気なんだというふうに思うわけですね。でそのことが源氏の耳にも届いてきたわけ。悩ましげになんとありければおとど聞きたまいて、三宮様がご病気のようですというふうに源氏の弟のところへ、聞こえてきたからして、それをお聞きになって源氏の君は大層それまでつまり紫の上の病状が非常に重くなってきているわけですから、そのこと一つでも源氏は悩ましく思っているわけで、源氏の君は大層お心をお尽くしにならなければならぬ、そのことに紫の上の病気の思っているその上にさらに打ち添えて、三宮までが病気だということなので、またいかにと驚かせたまいて渡りたまえり、一体この上どういうことだろうと驚かれなさって、そして三宮のところへお出かけになった。ところが三宮の様子ははっきりともどこがどうだとも病気の苦しげな様子はお見えにならないで、兆候が別に現れていらっしゃるわけではなくって、ただ意図痛く恥じらいしめりて、源氏に対して大層ひどい様子で恥じらってしめりてってな、沈んでいらっしゃって、気持ちが打ち沈んでいらっしゃって、さやかにも見合わせたてまつりたまわぬ、きっぱりとも顔を合わせ申されることもないの、源氏の顔がまともに見られないわけです。源氏の思いの中では、これはきっと久しくなりぬる絶え間を恨めしくおぼすにやと愛おしくて、しばらく紫の上の方に気持ちが行ってて通ってこなかった、三宮のところへは来なかった、耐えていた間が耐えていたことを恨めしくお思いになっているのだろう。で、そのことがおいたわしくって、同時にまた、いじらしい気持ちがするわけですね。愛おしい気持ちも
するわけです。で、かの御恩心地の様など、紫の上の御病状の重いことなどをお話もされて、だから実は来れなかったんだよというふうなことで、で、今はの戸締めにもこそあれ、今さらに愚かなる様を見えおかれじとて、なん、もうこれが紫の上の最後の時かと思われる、そんな際に、そんな折に、愚かなる様、粗略な様子の扱いなどがお見せすることができるわけはない、とて、なん、今の戸締めにもこそあれ、そこら辺から源氏が状況を説明しているわけですね、三宮にね。今さらに愚かなる様を見えおかれじとて、なん、それであなたの吠えはご無沙汰だったのですよ、というわけですね。で、言い訳なかりしほどより扱い染めて見放ちがたければ、もともとこの紫の上という人は、私がまだあの人がほんの幼い時から扱い染めてお世話し始めて、私がずっとお世話をしてきて、今となってとても見放すことなんかはできないからして、こんなふうに月ごろよろずを知らぬ様にすぐしはべるぞ、もう紫の上の健康が重く悪くなってから三月ほど経ってるわけですね。ですから月ごろというわけ、月が変わればもう月ごろと言えるわけで、もう三月ほど経ってるのですから、まさしく月ごろ、この月ごろあれこれとよろずのことをもう心にない様子で、私は過ごしてきたのですよ、だからあなたのところへも来られなかったのだ、おのずからこのほど過ぎは見直したまいて、なん、見直したまいてんなど聞こえたも、各景色知りたまわぬも愛おしく心苦しくおぼされて、宮は人知れず涙ぐましくおぼさる。そんなふうで、あなたのところへは来られなかったのだ、おのずからこのしばらくの間が過ぎてしまえば、また私のあなたに対する気持ちもお見直しいただけましょう、見直したまいてん、元に戻って見直していただけましょう、などと申し上げなさる。源氏が優しくそんなふうに言ってくれる、一層三宮の気持ちは苦しくなるわけです。各景色も知りたまわぬも愛おしく心苦しくおぼされて、源氏の君がこんなふうに優しくおっしゃってくだすって、そのことの次第なんかも全くご存知でない、そのこと愛おしく心苦しく思われて、で、三宮は
人知れず涙ぐましく胸の中で思っていらっしゃる。深い知る判断はないんだけれども、でも過ちの大きさというのは分かっている。そのことだけを、まあ、自分の胸一つでくよくよと思っているわけですね。